何食べてんの？唐揚げくん。何味ですか？レモン。美味しい？どんな味か教えて。なんか唐揚げにレモンがかかってるような味。酸っぱいの？ちょっと酸っぱいかな。もうお腹空いてんだ。何してきたとこ今？今は運動してきた。じゃあお腹空いてるよね。どんな運動したの？逆立ちとか飛び箱とか鉄棒とかね。そうだ。めっちゃさやったからちょっとなって感じ。疲れた。あと1個じゃん。なくなっちゃったね。なんで書いてんの？